馬車の音を聞きつけて一体の魔物があなたたちに襲いかかる。冒険者たちは急ぎ馬車を降りて魔物と相対した。さて、ではまず魔物知識判定をやっていただきましょう。FF でいうところのライブラ、敵情報や弱点をカンパする判定です。ちなみに技能政治を持っているのは私と、申し訳程度に私ですね。こっちは期待しないでください。本領は絶好なので。では判定していただきましょう。ダイスの振り方は 2D6 に固定値で政治技能プラス知力ボーナスです。知力ボーナスってなんだ？能力値を6で割った整数部分ですね。知力20なら3余り2なのでボーナスは3です。政治を持っていない場合は固定値なしで振ってください。技能政治を持っていないと知力ボーナスは反映されません。技能は知識、ステータスは素質と考えてください。どれだけスポーツに天性の素質を持った人でも、その人が欠片もスポーツの知識がなかったら無用の長物ですね。そういうことです。任せてください。私の固定値は10。よっぽどダイスが腐らなければ抜けます。10以上で成功、15以上で弱点が判明です。よし、弱点も抜いた。では敵の情報を開示します。魔物個体名王が、レベル7の魔物です。レベル5の魔法を使ってくるよ。回避力17か、これは命中判定抜けそうにないですね。では続いて先制判定。先行後攻を決めます。ダイスの振り方は 2D6 と技能スカウトプラス敏捷ボーナス。こっちは任せておいてください。おう、俺もやるぞ。ファストアクションが2人もいるの狂気なんだよな。なんでい1ゾロなんでい。はい、1ゾロしたのでリシアンさんは経験点50点増定。おめでとう。嬉しくない。で、判定自体は成功してますね。では先行は PC たちからです。さてここからは戦闘配置ですが、動画では表現しません。まず間違いなく混乱させてしまうので、詳しい人向けには上級戦闘、知らない人には射程や敵との距離をメートル単位で管理する戦闘とだけ分かれば OK。では PC 側から行動をどうぞ。ネルリルはバフ魔法ある？あります。じゃあ神聖魔法セイクリッドウェポンを魔法拡大数で前衛に。特定種族に対する攻撃力強化かつ命中強化ですね。では魔法行使判定をどうぞ。味方への支援魔法なので1ゾロじゃなければ成功です。さすがにこれで失敗はしませんよ。はい成功。じゃあ次私なんだけど、さすがにマテリアルカードを使うのはもったいなさすぎる。A ランク1枚で 200G 飛んでいくからね。チュートリアル戦闘で使ってられるか。そんなわけでも同期術ターゲットサイトクリティカルバレット。命中強化しての自力減少攻撃。早くない？1ゾロ早くない？いつものいつもの。あったまってきましたね。でもファストアクション、先制判定成功時に死亡者が2回になる。もう1回。1足りないお化け。じゃあ次は、俺だな。なんだけどこの距離じゃ近接攻撃当たんないんだよね。まあ前衛とオーガの距離は10メートルぐらいあるからね。でも、この場合全力移動だな。いや全力移動はしなくても。だって通常移動じゃ隣のメートルまでしか行けないじゃん。なんておっしゃいました？隣のメートル。ルルブ1の134ページに書いてあるよ。隣のメートルって、まさか角川が誤植。通常移動の欄かな？いつ攻撃されても対応できるように、警戒しながら早足で移動します。隣合うエリアに移動します。そうそうそこだよ。隣合うエリアってことは隣のメートルってことだもんな。いやそうはならんやろ。なんだ？なんだこれ？中の人の EDU が疑われる。ふんふんふん。なんでわかんないんだ？ちゃんと日本語勉強したか？大丈夫かみんな？なんでこっち側が心配されてるんですかね？ああ、理解できました。ソドアでは基本戦闘、上級戦闘、熟練戦闘の3つがあるんですが今回は上級戦闘なんですよね。で、白魔さんが呼んだのは基本戦闘における3エリアで戦闘を管理するルール。白魔さんが知っていたのは1メートル単位で距離を管理する上級戦闘だけだったので隣り合うエリアのエリア部分をメートルに置き換えたのでしょう。それで隣のメートル、だから前後1メートルしか通常移動できないと思っていたと。そうだよ、最初からそう言ってるじゃん。言ってない、言ってない。そうか、なんだ、なんだ。っていうかこの部分もリプレイ小説化されるんですけど大丈夫かな。白魔の人のリアル INT、EDU が心配されない？何もおかしいこと言ってないから大丈夫だと思うけど、でもまあ、そういうならカットしておいてくれ。わかりました。よしなにやっておきます。よろしく頼むな。で、ちょいと話を戻しまして。で、このターンの白魔の行動なんですけど、やることは決まってるんだ。全力か？全力なのか？やってしまってください。おう、任せとけ。エンハンサー技能マッスルベアキャッツアイ、ラ、に、両敵インファイト。えぐい、えぐい、命中判定。全部成功。よっしゃ、殴るぞー。防護点が7なんで、合計29ダメージ。ファストアクション。うわぁ。あれ、これ僕の出番あるかな？命中は、とりあえず成功。そんじゃ。さて、とどめの追加攻撃を。大川コッパみじんになりました。殴り足りない。一人で60以上のダメージ叩き出しておいて何言ってんの？何言ってんの？GM、どうしたんですか？そんなに声を潜めて。ちょっとですね、これはちょっとあれがあれなんで。それはそうですね。最終戦闘の敵が何かは知らんのだけどとりあえずちょっと強くしましょう。何 PL と GM で談合しようとしてんの？とりあえず戦闘終了です。ほら戦利品判定やるぞ。まあこれは任せておいてくださいよ。神聖、私は特技トレジャーハントと装飾品幸運のお守りを持っています。はい、ではプラス2のボーナス修正付きでどうぞ。一番いいのを抜きましたね。というか6ゾロって。では無事オーガを倒したあなたたちは再び馬車での旅を続けます。ティアさんには言ったけど、これラスボス卒業でいじるか。時は過ぎ、日が落ち始めた。夜の道を進むわけにもいかずあなたたちは野営を始めるだろう。野営地で酒を飲みましょう。ダメですよ、明日に響いたらどうするんですか？大丈夫ですよ、意外と二日酔いはしないたちなんです。どうしてそんな自分の体に自信が持てるんですか？あと数年しか生きれないのに。まったくもう。
でも肉体的には今が最盛期なんですよ。それは、そうかもしれませんが、もう知りません。じゃあ、今日はやめておきますか。今日だけで済めばいいですけどね。いや、随分と恋人思いの彼女を持ったと喜べばいいんじゃないんです。恋人とかじゃありませんから。GM、もう、まったくもう。ほら、いい加減機嫌直してくださいよ。私は馬車に戻って休みますね。俺も戻ろうかな。で、見張りとかはどうする？僕は種族的に睡眠不要なのでやっておきますよ。メリアは種族的に睡眠不要ですからね。適任かもしれませんね。エルフも睡眠不要なので一緒に見張りしますね。エルフは種族的に睡眠不要ですからね。責任ですね。GM が芋に侵されてルールにないこと言ってる。二人が馬車に戻り、焚き火の音だけが二人の世界に響く。ティアさん、はい、勝手に描写をしないでください。だって GM 忙しいでしょ？それはそうだけどさ。あんな嘘を言って、それこそ明日に営業が出たらどうするつもりなんですか？いいんです。それに今日はそんなに疲れていませんしね。じゃあ、何の話をしましょうか？またしりとりでもします？そうですね。じゃああなたのお話をしてください。ちょっと昔の昔話を。僕のことですか？あんまり面白い話はありませんよ。それでも、何か思い出すようにユシアンが顎に手を添える。そうですね。僕の生まれは集落だったんです。小さな集落でした。僕はずっとそこで育って、そこで死ぬものだと、そう思っていました。そうしなかったんですね。やっぱり人生そう長くないですからね。いろんなものを見て、いろんなものを知りたくなったんです。いろんなところに旅をされて、それで、どうしてあの町に滞在するって決めたんですか？やっぱり警官ですかね。それは。一つ、深呼吸。そうして彼は言葉を紡ぐ。一目惚れ、ですかね。一目惚れ？私と同じですね。本当ですか？はい、私も神様に一目惚れでしたからね。何せプリーストですから、あれですよね。ビビッときちゃうんですよね。はい、そうですね。伝わってない。こうなればやけくそだ。その大事な人を、この人生が持つ限り守り抜いてみたいと思ったんです。何百年もの長い時間を生きるその人の、その中のたった10年を、僕が守っていきたいなって、それだけですよ。そうですか、10年で一体何ができるんですかね。少なくとも、あなたを守ることができる。そうですね。もうちょっとそうですね。いろんなところを旅してきたんですから、もっといい場所とかいい人とかいなかったんですか？ここよりいい場所はいっぱいありましたけど。この身が持つ限り、あなたの長い人生のその一瞬だけでも。私もそばにいますよ。なんてたって私たちパーティーですからね。そうですね、パーティーですからね。そうですね、そうですよ。守りますよ。あなたが守ってくれるおかげで、いろんなところを冒険できて私、ほんと幸せですよ。そうですか、それならよかった。そうだ、最近面白い本を見つけたんです。本ですか？あなたの会話は、エルフがその目を閉じる時まで続くことだろう。エルフは眠る。メリアは眠らない。本来とは真逆の今をユシアンはただただ、優しくめでているのかもしれない。